その僧反骨の魂を持っているようだなわれ反骨違う我れ劉備に忠誠誓った姿で決めつけるなあらがっているのか義援その姿でお前を決めつけようとする 世界に、うん、我違う。上等、その反骨、俺の魂をも震わせた。お前とならばいい波に乗れるだろう、義援。これからよろしく頼む。熱く。うん、よくわからないが。 分かった義偉お前の髪相当に手が込んでいるなねえ荒々しく見えてその実繊細それもまたお前の反骨の魂の現れかわ髪気にしない 人の手によるものではなかったかそうだそれがあるがままの反骨の形上等その神が俺を熱くするいじらせろお前の神なら俺は最高に反骨な神を言えるうう,う,うやめろ <laughs> やはり反骨を貫くか義援反骨に愛されし男よこれからもその魂を響かせよう共に元近殿その悠然たるたたずまい流れゆく川のごとしきらめく髪のうねりは大いなる渦となりて。 上等だがまだ登れるはずだテーん元近殿俺は知っているお前が魂の友であるだろうとだからこそ俺は求めるお前の真の魂を真の魂 静寂に耳を傾けろ時には言葉を忘れろ落ちてゆけ深く恐ろしき静寂に俺はお前の魂をつまらん雑音に売り渡したくはない元近殿その静寂にお前だけの今だけのここだけの言葉が生まれる 俺はその言葉をいつか聞きたい帝邦うん承知した友となる者の頼みとあらば力を尽くそう一目で分かったぞ魂の友帝邦ついに極めたな元近殿 その入でたちはすなわち大河のごとし姿は魂を映すそれ大河の昼には空を映して翡翠となり夜には月を宿して暗き剣譜に黄金を輝かすがごとし大河はそれ元親殿の器人々に恵みを与うる慈愛 災いをもたらす暴どこまでも深き川は安寧と無限への恐怖をさずくそうだお前は大魚だ帝鳳俺という大河を求めていたのだろう来いそれがしは鉄砲の球にあった表したきことはれど言葉足らずいざ がたる元近殿のうちへ言葉の本流を目指さん帝鳳俺たちの魂は今共鳴しているだからもう聞こえるだろう言葉を失いし影たちの歌がおおおお常然は水のごとしなれば自然は。 空の如しか。上等 <laughs> 元地はいいな。かっこいいし、輝いてるし。派手だ。己の地味さを嘆いているのか、関東。い,いきなり、そうはっきり言わんでくれ。 地味、そうだよな。俺は地味だよな地味は個性だお前はその地味さで輝いているそれにお前には信じてくれる大切な仲間がいる受け入れてくれるかけがえのない場所がある世にこの二つを得られずにいる者は多い それを二つ持ちながらこれ以上何を望む大切な仲間だから影薄くて忘れられたくないんだよ明けがえのない場所だから派手に役立ちたいんだろうが <laughs> 上等その息だ関東関東 地味で何が悪い地味で何が悪いんだって言われるとなやっぱり俺だけ忘れられてる時とかかな皆に贈り物が来てるのに俺だけ来てないとかそういうことが続いたりすると俺なんかもう必要とされてないんじゃないかと。ならば。 派手な装いを着こなすかもしくはつけ紙を使って派手な髪型にしてやろうこの地味な顔にそんなことしてもなあ視界に入らないから視線をそらされるになるだけだと思うがな違うな顔が地味など関係ない外見は魂の発露 魂がばらし,しい装いを俺自身が派手になるのを拒絶しているそんなバカなカントお前は気づいているはずだ裏で地味に動く者がいるからこそ派手な活躍が生まれると言い換えればお前がいなければ 俺もいない。な俺たちは地味と派手は表裏一体元地かそうだな俺は地味に生きるしかないならいっそ地味を極め皆を派手に輝かすか上等